猛虎太陽歴代最速タイムクリアなんすよ。なおチャンネルスタート。はい、2022年のチャンネルのなおです。皆様、4月27日のサスケ見たか。マジですごかった。もうほんまにすごかった。すごかったとしかもう言えねえよ。お世話になっている人たちがね、もうファーストクリアしたり、でも久々のクリアとか見れたり、サード行ったり、もうやばかった。でもサードにはもうむちゃくちゃ半端ないエリアあったね。あとはよ、もう最年少クリアの長野海洋くん、中島裕太くんがもうクリアしちゃったんですよ。サスケの歴史を刻んだ。なぜ9月、そして第41回を振り返ってみた。イエーイ。今回のサスケね、バーティカルリミットバーストってあったんですけども、あれも激ムズよね。あのコメさんでも押したじゃん。あのバーティカルリミットめちゃめちゃ最強の宮岡さんまでも押した。そしてあの完全制覇2回、そして未来の完全制覇3回できる森本さんでも起こったよ。そしてファーストステージのツインプラネットって自主やないかい。ツインダイヤというね、エリアがあるんですけども、あれやっぱりね、つまずいたらもう終わりだなっていうのを感じましたし、あれこそがもしかしたらパルクールの動きに繋がってくるんじゃないかなと思いました。あれはね、自分ね、見た時はね、どういう風に超えるんだろうっていうね、ちょっとね、目線で見ちゃいました。うまく超えられてる人はもう手を使わずに超えてる人もいましたので、そこはもう運動神経だったりとかもパルクールの練習で活かされているのが、やっぱりこのツインプラネットに、ツインプラネットなんで事務所が出んねん。ツインダイヤどう攻略するのかっていう大会でしたね。今回はね、サードステージで惜しくも全滅してしまいました。森本さんなんてもう7大会ぶり、もう6年ぶりのサードステージリタイアでしたね。でも最年少クリアを樹立した長野海洋くん、いやおめでとうございます。長野海洋くんはですね、マグロフェスタでね、本当にちっちゃい頃からね、見ておりますから、ちっちゃい頃だと言うともあれはもう2017年からね、ちょっとお話しして、で、そっから2年後にまたまたお話して覚えててくれたり、そして Facebook のメッセージやり取りしたんですけども、やはり覚えてくれてたので、覚えててくれて本当にありがとう。またね、宮崎のイベントがございましたら、その時また会いましょう。そして何よりね、一番の歴史を作ったのが、ファーストステージ歴代最速タイムクリアなんですよ。それがですね、まあね、動画を見た方はね、わかると思いますが、梶原隼人さんです。いや、すごい。45秒でクリアしちゃったよ。これ、梶原さんの記録抜かせる人いる？抜かせるとしたら、サリーさんか、山本義之さんじゃないかなと思います。でもよ、サリーさんのね、ファースト、あれ、やべえ。フィッシュモンスター最後、両手で、ブン、ブン、ボンだよ。スーパーマリアないかいっていう、突っ込みたくなっちゃった。反り立つ壁を、こう、一回転して、コッとキャッチする。もう、かっこいいっす。サリーさん、そのやり方、教えてください。サスケ見るとね、もうむちゃくちゃ面白いんですよ。そしてサスケめちゃめちゃやりたくなりました。次回の42回はね、出場できるように僕もね、頑張りたいと思います。そしてトレーニングも頑張っていきたいと思います。ということで今回ですね、サスケ第42回振り返りました。最後までご覧になっていきます。以上のチャンネルのあたでした。またいつかお会いしましょう。 I see you。 まだ見てない方はこの動画を見なくて大丈夫だよ。見てからこの動画を見てね。本編を見ずにこの動画を見ちゃうと、おいネタバレすんじゃねえよっていうちょっとコメントが来そうで怖かったんでしょ。皆さんご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、 SNS のフォローよろしくお願いします。またいつかお会いしましょう。 See you。